どうす。どうす。どうですか、土井くん、凱旋ですけど。はい、緊張します、ちょっと。先発ですね。はい。慣れない。慣れないです。いつぶりですか。フェニックスリーグぶりです。プロ入って3回目。3回目です。頑張って。はい。しっかり抑えてください。はい。頑張ります。愛媛は初めてですか。初めてです。意気込みをお願いします。3者連続三振狙いたいと思います。お頑張ります。よいしょ。さあ流星、はい、意気込みお願いします。まあ、多分途中からの出番なんで、まあ、1打席1球大事にホームラン狙っちゃいます。目標はホームラン。はい、嘘です。まあ心のどこかでちょっと狙いつつ、まあ、自分のプレーできればいいかなと思います。硬い硬い。仲間がいないです。先発ピッチャーないから声かけんと、自分から。恥ずかしいっす。恥ずかしい。人見知りなの。喋るの得意じゃない。さっきはずっとちょっとうじうじしてるもん。はい、そうそうしてるっす。それは緊張じゃなくて恥ずかしい。馴染めない感じ。小川先輩は馴染んでるよ。試合いっぱいで怒ってくれると思う。してくれればどうかは。大卒だから知り合い多いと思う。まあね、それもある。また違った緊張感。そう、違った緊張感あります。オールスターでしか他のチームに選手とやる機会ないので、ちょっと楽しいです。もう楽しいです。もう楽しい。よかった。さあ、どうやった？時々変化球投げです。ちょっとビビった。最後ナックル来たんですよ。ライトフェンスを打ってきました。でも入んなかったんでちょっと悔しいです。一本も入んなかったんです。ちょっと新鮮なバッティング練習だったね。そうですね。阿部監督に投げてもらってすごい光栄で楽しかったです。バッティング練習、豪華なバッティング練習。はい、そうです。一軍と違う緊張の仕方してるです。どういう緊張？ありがとうございました。ふわふわした感じなんですけど、こっちになる感じです。こっちの方が緊張してる。自分は結果残さないといけないっていう気持ちで緊張するけど、こっちはちゃんとしないといけないっていう感じです。どういうこと？ゲームを作らないとみたいな。っていうか、まあ、地元なんでやっぱいい姿を見せたいから。はい、そういう気持ちがちょっと強くなって、ちょっと気持ち悪いです。あ、ダメだ、めっちゃ緊張してきた。やばい。多分まっすぐにまっすぐだと思う。オッケー、見せよ。曲がるかもしれない。オッケー。はい。オッケー。まっすぐ。はい。オッケー。行こう。よっしゃ。オッケー。頑張ってこい。はい。じゃあ頑張って。じゃあ頑張って。ナイスピー。出た。ダメダメです。警戒してた。オリックスの北君回ってきたけど、ランナーいない状態でやりたかったです。ランナー背負った状態だと力入っちゃった。めちゃくちゃ力んでます。どうですか、久しぶりの坊ちゃんのマウンド。悪い雰囲気ではなかったと思うので、よかったかな。雨もそんなに気にならず。めちゃくちゃ気になりました。じゃあここから応援に。はい、応援します。 OK、 お疲れ。初めてのプレッシャーさ、どうでしたか？まあ、思い切って投げられたかなと思います。内容的には納得は全然いかないです。ダメでした。どう、ウエスタンのバッターと対戦してみて。体が大きいバッターが多かったのでちょっと緊張しました。まあ、でも何とかゼロに。何とかゼロに抑えられてよかったです。さあ、ナイスピッチング。お疲れ様でした。どうした？どうした？
見事、優秀選手、取りました。どうですか？めちゃめちゃ嬉しいです。まさか取れるとは思ってなかったので。ちょっと残念ながら、スリーベースでしたけど、どうですか？結果、納得。打球的にはすごく満足のいく打球だったので、まあ、それは良かったんですけど、今後、あれがホームランになるように鍛えていきたいなと思います。これは3人で山分けですか？いや、山分けまではいかないです。どうした？欲しかったっす。誰？2人が元気ない。どうしよう。どうしよう。